瑞太くん。さてコメント返信しようか。あ、ここじゃないわ。これ、あー選べんようになったんじゃ。ここにあったあの薬品の漢字の読みを教えてくれた人がおるんですよ。真ん中のあの龍安龍安みたいなことを言ったん、本当に龍安みたいで、あれってね、あの硫酸ナトリウムだったっけ、硫酸アンモニウムか、硫酸アンモニウムだったらしい。そういうコメント、硫酸アンモニウムって聞いたって何のことかピンとこんけどね。俺は確かそんな名前のやつ薬品あったなぐらいしか思えんからな。で下のやつは石灰って読むらしい。あれか、昔の学校であの白いライン引くときに使おうよって、あれか、そんな感じだったんだ。コメント返信終わりありがとうございます、教えてくださって。さてさ、謎解きに入りたい。ちょっとよくわからんけどさ、攻略サイト見ようかなって思っとってさ、でもその前にちゃんと頑張ってちょっと探してみようかなって思ったんですよ。この部屋、この部屋とかこの家の中とか周りとか隅々まで探索してみたら見つけてしまったんですよ。これ、あれ、どっかで見たことあるなと思うでしょ。そうですよ、どの部屋だったっけどの部屋か忘れたけどさ、あったよね。これじゃないわあ、どこやったっけ、あのパスワードのやつ、パスワードのやつはどこや。ここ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 じゃ、ここ、これですよ。これとさっきの組み合わせて何の数字になる、4桁になるかっていうわけですよ。あとね、その4桁どこに入れるかって言ったらここらしい。これはまだいいや。あれ、わからん、わからんけ、わからんけやめたいの、わからんけやめたいの。よし、つまりこれ覚えとかなあかんのじゃ。これどこに線がついとるとか一つ一つ覚えとかなあかんのじゃ。とりあえずスクショ取って、でちょっとこんな感じで照らわし合わせてみたいな感じでやってみようか。これ3本あってここに2本ってことはだ、5か、一桁前一番左5か、でここがこの3本に加えて6じゃ、6やね、ここここここにあるんやけど6か、5、6ってきて、ここ割るみたいな感じにあって、いや割るよな、割る、ここここここ、この辺とこの辺とこうって、え、なんこれ、え、なんこれ何それ、あ、ちゃうわ、なんかちゃうわこれ、あ、え、こことこことここか、え、分かりにくいなちょっと分かりにくいな。でも横線がこうあって、この辺に点がついとって、ここってことは4かな、5、6、4じゃないかな。でここここってあった後こうか、こことここやけん 2?2 か、5642だとしたら5642やってみるか、5642で、1,2,3,4,5と642、あいだ、やった指輪、あ、この指輪を持ってきてくれみたいな話だったんか。はあ、なんか指輪とかロマンチックじゃないですか。誰か恋人を渡すんですか。あら、ありがとう、これが欲しかったの、うふふ、わ、婚約指輪っぽいやん、夫人みたいな、この夫人みたいな喋り方、明らかに高いぞこれ。給料3ヶ月分とか言いながらさ、1億2億するんじゃないですか。願いのピースまたよし。よっしゃ、ピースまたよし揃ってきたぞ。何人目やこれ、4人目か。ピースまたよしどんだけおるんや。あともう一つじゃ。あ、これこれこれ。このメモのやつ。これはさすがに探索してもさ、もう何のヒントすらもわからんかったんで、あの攻略サイトでね、もう攻略見てしまおう、答え見てしまおうかなって思って攻略サイトを見たんですけど、あの攻略サイトにね、ご丁寧にあのヒントの方を書いてくださっとったのよね。でそのヒントの方だけ見てきました。なんだったかな、まずひらがなにして数字の1がついてる場合はその一桁目を取ってくださいみたいなこと書いとったよね。はい、こういう感じでちょっと
ひらがなにして、見てくださいみたいな感じで、そんでこの数字が1だったらその一桁目だけ取ってくださいみたいなことを書いとったんですよ、攻略に。攻略じゃないわ、あ、攻略サイトのヒントの欄に書いとったんで、チョコレートだったら1で一桁も取るけど血が残る。あ、間違えた、こっちで鍋だからべの方が残るんか。これみかんって読むらしい。なんて読むんか、三つで何って読むか分からんけど、みかんって読むらしい。三やけんんが残る、くちばし、四やけんしが残る、炎二やけんのが残って、樽が一でコート、ベンチの下か、そういうことだったんじゃ。なるほどな。でもヒントなかったら分からんわ、これ IQ120 の問題とかそういうパターンのやつじゃないん。分からん法則で並べられても分からんよ、そんな。IQ120 だからの問題だろ、これ。あのテレビの番組とかで出たら。ベンチの下か。あ、これか。こっちかな？違う。こっち？あ、これじゃない。ベンチって他にもたくさんあるんか。あったかな、ベンチなんか。あ、あるあるある。違う。あ、ないぞ。後ろから調べるとかそういうパターンが。違うな。あれベンチの下ってことは明らかに謎の解き方はこれで、あとまだベンチあるやん。結構ベンチあるな。ベンチの下ってどのベンチの下かやん、教えてくれよ。どこのベンチの下みたいな感じの、そういうもないです、ないやん。あれベンチの下、あ、もしかこっちにもベンチあるな。ベンチあるの？ないやないか。あれ？いや、でも謎解き、こんな、さらっと出てきたってことは、答えが、ちゃんとしたもう言葉が出てきたってことは、これで合っとうと思うんやけどな。調べ方悪いんかな。あ、ここの調べてなくね？ここの調べてないような気がするぞ。こっちじゃない。あ、あったあったあった。ここだったんだ。四つ葉のグローバー。ああ、四つ葉のグローバーを欲しがってるとか子供みたいだな、わい。よっしゃあ。持ってきたで。お前ちゃうんかい。こっちか。よっしゃあ。あ、これだよ、これ。ありがとう。ああ、どういたしまして。それじゃあ、これをあげるね。よっしゃあ、願いのピース、またよし、6人目さようじゃ。ようやく。6人目ちゃうな、これ。5人目じゃ。そうじゃ、待っとってくれって言うたんおるやん、これ。そうじゃ、そうすら待っってな、もう待たんでいいだろう、お前。お前で最後じゃん、お前で。あ、ごめんなさい。私何か用ですか、お前。しゃじらしいぞ、お前。そろそろ渡してくれるんちゃうんか。待って、え、なんで、え、なんで、もう他の5人のやつ、渡しただろ。え、どういうこと、どういうことな、どういうことな、したん？あ、まさかとは思うけど、こいつら殺していかなあかんの、潰していかな。あら、不思議ね。あなたは思ったとおりは勇敢なのね。なんだこいつ、消そうと思ったらなんか喋り始めたぞ。珍しいパターンやんぞ。よっしゃ、消すぜ。話しかけてくれたからと言って、ブレイカーはいいや。で、なんか持っとったよな、お前。全体攻撃に先制攻撃、もうまないや。ファイヤーファイヤーファイヤー、あ、ゴリ押しビートになるわ。これ単調な戦闘シーンじゃん、もう。倍速倍速倍速。やばい、単調しすぎて、喋ることがないとか言おったら、イリスが HP やばいことになってるやん。イリスが HP 回復のシュークリーム。シュークリームシュークリームシュクリームもう一回使いそうになったやん、間違えて。オッケー。あ、なにこれ、愛と文。愛を文才に込めて小説を書きますみたいな感じか。淡々としとんな、イリスくん。あのノア君はさ、一人倒すたびになんか言ってくれたぞ、お前。先を急ぎましょうだけか、お前は。お前も仕方ないですね。私は誰かの役に立ちませんからね。これカットでいいかな。カットでいいや。
わあ、ブレーカーとか使ったらすごい攻撃力高かった。そしてアイテム、なんとかヘルメット出てきたけど、なんだこれ。淡々としとるな、イリスくん。もうどんどん淡々としてきたな、イリスくん。うん、装備はなんとかヘルメットとか言おったっけ。アタックヘルメット、攻撃力大幅に。いいじゃん、いいじゃん。攻撃21。お前の攻撃力好き食いけん、お前やっとくわ。めっちゃ上がっとるやん、攻撃力。大幅に上がりすぎだろ、これ。すげえな。まあ、こんなもんか。うん。よっしゃ、イリスクの攻撃がめっちゃ上がりましたよ、と。いや、待って。こういうのは主人公がつけてこそのパターンじゃないよな。ごめんな、イリスク、お前。お前のこと俺結構嫌いなんよな。特に理由はないけどさ、なんか嫌なんよな。よっしゃ、主人公。やっぱ攻撃力強いのは主人公につけさせておくのはいけませんからね。貴様も消してやる。そう、君はそれでいいのね。哀れみの目で見るんじゃないよ。ブレイカーが強いんだ。因果応報。何だ、因果応報って。すごい気になるわ。何やったっけ、因果応報って。なんかあったよな。どうしてこんなことに。え、なんかやばいことやったかな俺。え、敵消したやだけなんやけどな。ストーリー的に消さんかったら、お前は消さんでいいんかい。兄の方だけか。もっと自信を持っていいんだよ。そうだよ、君は弱くないから。ネバーギブアップ。こいつ優しいな。こいつはなんか殺したくない、消したくないんだ。でも今朝のストーリー進まなそうやもんな。ごめんな、無慈悲に行くぜ。よし、イチゴ俺くれだよ。言わね、言わね。はくボーカロイド。おい、妹の方消えちゃった。妹の方も消えちゃったよ。妹の方には何もしてないやん。妹の方には。幼年博は？幼年博どこ？幼年博。あれ？幼年博は5人ない。ないんかいな。はぁ。1号令が手に入った。SP か F の方か、これ。あ、装備品の方か、幼年博。幼年博。あ、装備品でも。あ、因果応報で装備だったんで、どうしてこんなことに。どうしてこんなことに。めっちゃ能力上がるやん。こっちにしとくか。坂の能力もあるけど、まあいいや。あ、まさか。あー、別にこっちにあるわけじゃないんじゃ。え、なんだったん？弱音吐く。弱音ってどこ、なんだったん？わからんよ、わしには。よいしょ。君はそれで、満足できるんだね。わあ、いやらしいな。いやらしい言い方しやがるな。あ、弱音ってこっちだったんじゃ。2回攻撃か。使っとこう。弱音吐く。弱音吐きながらも2回攻撃するところが本当に弱音なのか大丈夫か。2回攻撃。いけ！強い！強い！何一つ弱音吐いてるような気がしない。小さな鍵盤で入った。何なん小さな鍵盤って。全然使いよらんよな。前もね、入ったのに。これで全員倒したかな？消せるやつは。倒したみたいだね。よし、お前は消さんでよかった。消せないのか。了解した。じゃあそろそろ待っとった君。お、今ちょっと黒になった。お、来た来た。だから全員消したらさ、くれるようになったわ。何を待っとったんだろうなこいつは。何々です。どうした。え、何ですか。やっぱりダメです。あなたには譲りません。なんで？どうした？え、ちょっと。え、そんな。あと一つ集まらないと困る。どうしても手に入れないと。早く追いかけましょう。はーい。 BGM 変わった。え、どういうこと。あ、待てよお前。待てよこらお前。おいら悪くないぞお前。一体どこへ。僕はアジャを探しますから、あとは向こう側をお願いします。
やったー、イリスくんがどっか行った。俺あんま好きじゃなかったよな、あのキャラクター。そんなこと言っちゃちょっと作者さんに悪いけど、はい、ということで今回はこの辺で、なんか展開が進んでいったぞ。仕上げ、あの黒い影はどこに行ったのやら。あの黒いやつが最後のピースマタヨシを持って逃げたぞ。おい、そしてピースマタヨシを奪うんだ。ピースマタヨシを全部集めたら何でも願いが一つだけ叶えられるんじゃ。レイタ様を不老不死にするため、わしは頑張るぞ。